我が記憶に眠りし勇者の肉体よ、今一度この場によみがえり、我が力となる。エンウル。ジーク、レディ、バラ。レディンで構わない。何百年ぶりになるのかな、ジェシカ殿。ジーク、でもあなたはラング。当然二人とも本人ではありません。光の女神が現れたのか。エルウィン、あなたが一度闇に身を染めた天空を巡る星々。レオン、彼はどうなったの？残念だが生きちゃいねボーゼルに操られていた私にも優しかった。やはりここまで来てしまいましたか。予想はしていましたが、ここまで光の末裔は本当に不要になってしまったのか、あなたに任せられるのか。ルシリス様、我々を呼ばれた理由をお教え願いませんか。あなた方に力を貸していただきたいのです。光の末裔がその使命を終えるかどうかの。わかりました。伝説の人と戦うなんて考えてもみなかったよ。
界で魔力が。闇を照らす聖なる力よ。よくもレオンを死なせたわね。許せないわ。風よ、集いて竜巻となれ。こちらに回り込むか。ディアナさん、気をつけて。こちらに通しても構いませんから、危険なことはしないでください。しかし、私も光の末裔です。最初から諦めるようなことはできません。優しいんですね、レディさんは。君を見ていると、昔を思い出すので、妻と過ごした若き日を。ラーナ殿、気をつけられよ。聖剣の力は強大ぞ。分かっております。アルハザードとラングリッサー両剣の力は、巫女である私が誰よりも聞かされてきたことですから。自分で言うのは気が引けるが、あれは私の半身なのでね。